バコ吸ってるわ。明日ってメンテあんの？明日メンテあんじゃん。あれ今日ないんか。今日メンテあったのか。うん。ああ寒い。4L ぐらいじゃない。携帯壊れた。保険で治んじゃない？タバコ。充電できないのはちょっとやばいな。寒いな。いやさちょいちょい見てるよ。
ファイルは持ってるよ。明日 AKF の冬は外配信やる気しねえな。人気はなんねえよ。メンソール。1000円ぐらいまでいくんじゃない、最終的には。